大丈夫だ。足が乗ってくる。さあ、降りてくる。
来い、世の中に。
てこい。どうだ、待て、止めるな。ないならわしに任せろ。わしに考えがある。任せる。ちょっと顔貸してもらいたい。お主は何だ。俺がジブスケナガと言って、この辺りから香川州かけて少しは人に知られたラッパものよ。ジブが長いか短いか知らぬが、お主が香川州のラッパものなら、かくいう俺は六十余州天下第一の狼藉者、甲斐の六郎というもんだ。まずな、見知っとけ。見知っといて、お主らの損にならぬ面だ。まあ、とにかくこっち来いよ。それで一体何の用だ。早く言え。俺は少し気が短いぞ。まあ、そう言うね。まあ、一献。お主は大層馬が達者だそうだな。トータが申しておったぞ。達者なのは馬ばかりではない。米十八般何でも達者だ。これは参った。口も相当達者と見えるな。実は貴公の馬の達者なところを見込んで頼みたいことがあるんだ。申すまでもなく私も十分だす。一つ曲げて周知してもらいたいが。次郎、俺を飲んじゃ。嫁の表意は何を持ち帰ったのか。明日北条家へ送ります。兵糧金を取り立てて参ったのでございます。領内一等よりに取り立てたのか。はあ、手元にあるだけでは少し足りません。それで太郎の計らいか。いいえ、兄上はお留守でございましたので、私一存で山名に命じました。次郎はおらぬか。次郎ジローおらんか。ジロー、あ、兄上。ジロー、あれは何。なぜにあのようなバカな真似をする。兵糧金は手元にあるだけで事足りる。かねてわしが言っていることはそなたも知っているはずではない。しかし兄上、兵糧金は多ければ多いほどそれだけ北条家の横暴をめでたい通り、できるだけたくさんの兵糧金を納めた方が特権のためだろうと存じまして。お前には近頃の領内民百姓の今季窮乏のありさまが目に見えんのか。兄上は何かにつけて民百姓のことを申されますが、あれらが合わせて安穏に暮らしているのは、こうして時家が時の将の抑えをしているためではありませんか。まあ、黙れ。物には法というものがある。強いて必要のことならば、まず前もって法に照らし庶民に聞き、しかる後に筋道を踏んでことを運ばねばならん。とにかく北条家の兵糧金は手元にあるだけ送ればよろしい。今取り立てた金はすぐに返してやるように計らいなさい。そのようなバカバカしいことができるものか。一旦取り立てたものを返してやりなさいという。次郎、それはお前がよくない。何事によらず兄に内密に事を図ろうということがよくない。兄上の子勝手になさるの。何。別に悪意でやったことでもなし、皆わしのため、家のためを思ってやったことだ。許してやってくれ。次郎の強情にも手を焼きます。いかがなされました。いや小雪、別に大したことではない。でも大きな声をなされて。心配せずともよい。どうして北条家の使いはそなたが言ってくれるのか。はい、一日も早くと思いまして明朝出発いたします。近頃はあちこちの街道筋に野武士が横行するとの噂ゆえ、途中十分に気をつけてまいれよ。はい。
このまま帰ってこなければよいのだ。兄上が、このまま帰ってこなければ。なんだ兵衛、お前そこにいたのか。先ほどからここに控えておりました。待ちかまるめ。人の今に黙って入ってくるやつがあるか。ブレ、下がれ。いたらここに来て待ってる男があれほど言っておいたに、一体かやつ何してるんだ。うちに迷ったのかの。もうそうかもしれん。しかし何しても遅いな。遅い。あいつあのまま金を持って逃げてしまったんと違うか。まさか我々がこうして怪我人も出して奮闘してるのに、それを出し抜くなどの悪態真似ができるものか。ああ、なんともわからん。あの男の辛い魂ではそのぐらいのことはやりくるまい。それが馬盗人のチャツだ。油断ならんぞ。はい、お帰ってきた。おい、どうぞ帰ってきたの。帰ってきた。帰ってきた。あれ、なんでまだ来じゃねえか。盗賊に襲われた。は、北条家献上の小老器が奪われ、太郎君は盗賊どもの後を追われて行き渡しです。兄上が行き渡しですと。は、ブレブロ。え、将兵、何をいたすのじゃ。しまったか。こやつ根も葉もないことを申します。将兵が切り捨てましてございます。根も葉もないこと。さよう。兄には兵糧金もろとも竹典に出されたな。何を申す。兵糧金は盗賊に襲われて。盗賊。いえいえ、そのようなことは申しません。兵糧金は兄君が持って竹典に出されたとこやつが申しました。無礼なやつ。次郎、何事じゃ。父上、太郎の身に何か間違いがあったというのは。何、バカバカしいことです。兄上は友の者どもをすのかして兵糧金を横領して行方知れずになられたと申します。まあ、ば、
バカなこと。次郎、その者をこれへ呼べ。そやつは大方乱心いたしたのであろう。さよう、気違いとより思われません。どこにおる。その乱心者をこれへ呼べ。しかと問いただしても今は手打ちにいたす。いや、父上のお手を煩わすまでもなく、ただいま身どもが刀にかけましてございます。ご苦労ご苦労。兄上のお帰りがこうも遅いと案じられてなりません。少し遅すぎるようじゃの。私は心配で夜もろくろく眠られません。ほう、何がそんなに心配なのじゃ。先日手打ちにいたした小物の申したことが気にかかります。もしや兄上は兵糧金を持ったまま逐電いたされたのではないかな。これ戯れにもさようなことを申すものではない。おじさま、次郎、太郎はそのような愚か者ではない。あれは立派な男じゃ。太郎がそのようなやつでないことは誰よりもわしが、いや小雪、そなた一番よく知っているの。申し上げます。ただいま小田原北条家よりのご使者、畠山郷太夫様お付きにございます。何、北条家よりのご使者。はあ、嫡子太郎虎尾殿が北条家へ献上の兵糧金を持参いたして去月ご出立と仰せあるが、いまだに小田原へ到着いたさのはいかなる次第か。ご返答を承りたい。はっ、お使者に申し上げます。兵糧金は兄太郎が持参いたし、去月12日東条を出立いたしましたことは実証にございます。しかしその太郎殿が小田原には参られなんだこと。さればこそ北条家にては委託ご立腹のため各は拙者が推参した。よろしいござるか。これは由々しいことでござりますぞ。それがそれがこれ。それが何ていたされた。魔が、魔が差したとでも申しましょうか。兄太郎虎尾途中において心変わり、兵糧金もろとも行方をくらましましてござります。なんとこさ、では太郎虎尾殿が兵糧金を持って築典いたしたのか。はっ、誠に北条家のご意向を恐れざる兄上の真意、面目次第もございません。いかにも小田原北条家の下様、時代の嫡男ともあろう者が、低みたまあまりありします。最後の城殿、早速将軍に対して草の根分けとも太郎太郎は宣言出されるよ。よろしいか。はあ、実は先日四左衛門の城には兄太郎太郎を感動いたしましてございます。次郎、何を申す。何、感動なされたのか。はっ、されば兄太郎太郎は
もはや党と引けとは縁もゆかりもなきもの。何とぞこのよし、北条家も吉名にお達しの上、太郎虎尾の儀はご存分にご成敗くださいますよう、お願い申し上げます。時の将左衛門の城着手か、時太郎虎尾美濃者小田原北条家納付すべき兵糧金を横領統合して行くようくらましたる重虫時家より通達これあり誠に神をないがしろにいたす知れ者なりよってみ逮捕したる者には恩賞として義に一貫なりを与えるものなり堺の市宮崎支配所か。大丈夫だ。だめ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 。おれ。いやしばらく。先日はご苦労だったな。おおみんな達者で頂上だ。ねえ座れ。一杯どうだ。これだ。こういう厚かましい代物だ。おい、こないだはよくも我々にいっぱい稼おってな。今日ここで会ったからにはめったに逃がさんぞ。誰も逃げるとは言っておらん。何？そんな田舎はすれば。まあ座ったらどうだ。座って一杯やりながら語ろう。今日は俺が勘定を払ってやるから、みんなくよくよするな。おい、親父、どしどし酒を持ってこい。やかましい。おい、スローに。あの金はどこにあった。おとなしく白状しろ。おい。あの金か。いや、あの金なら俺があるところへかけしてやるから心配するな。どこへかけした。いい。どこだっていいじゃないか。そのうち貴公たちにも少し分けてやるか。黙れ。今日はいくら貴様は口先でごまかそうとしてもそうはいかんぞ。おい、白状しろよ。あの金はどこへかけした。面倒だ。叩きまして吐かせろ。やい。よし、この野郎金のありかを白状せんと痛い目を見つけるぞ。おい亭主、はい、表を閉めろ。はい、しばらく客を入れてはいかんぞ。持ってこい。貴公のおかげでわしは命拾いをしたよ。お礼心にどうだ。一個参ろう。おい、おやじ、杯を持ってこい。持って。はい。まあ、一杯。おや、
どこ行くんだ。おやおや、いつの間にこんな考察が立ったんだ。なになに。時太郎虎尾、兵糧金を横領、逃亡して行方をくらましたる思う。嘘はつけバカバカしい。あんな立て札など嘘はつけるよ。太郎虎尾が横領などするものか。ではどうしてあのような立て札を。いや、この辺の司会所のやつらは人を見る目を持たんからダメだ。まあ行こう。飲め。さあ、時太郎虎尾という侍はそんな卑劣な男ではない。若いがなかなか立派な大将だぞ。よくご存知だな。知ってるとも。あいつと俺とはこんな自分からの幼な友達だ。あいつは年少の頃からすでに群を抜いていたな。武芸十八般何でもうまかった。いや、もっとも馬だけはちょっとまずい。馬はまずい。いや、まずいというほどでもないが、ちょくちょく落ちる。神明先生。なんだ、お主らわしたちをどうしようというんだ。あなたには用はない。やらないだ。その方は時の太郎虎尾であろう。いかにもわしは太郎虎尾だ。なんだ、貴公が時太郎だと。今日宿場の友の顔を忘れたと見えるな。君子危うきに近寄らずか。おい、しばしばどこだせ。何しましょう。それ何とすも名を受ける覚えはない。手向かいですか。向かいがいたさんが何の罪ともあって名をかけるんだ。この場で問答は無益。言い訳は支配者でするがよ。逃げるか。もう役人の目は届かん。ここはわしの家だ。まあ入れ。汚いところだが、よかったらいつまでもいてくれ。いや、ありがたい。ではしばらくご厄介に預かろうか。から探すことにする。探す。何を探すんだ。わしから御用金を奪い取った盗賊の行方を探さなければならない。そうか。北条家では兵糧金を貴公が横領したと思っているらしいな。しかしわしがそれを奪い返して持っていけば官僚家の疑いはすぐに晴れようと思う。なるほど、そうかもしれんな。貴公、その盗賊の顔を知っているのか。いや、残念ながら覚えていない。ではどうして探し出すつもりだ。何、こ
この辺りを根気よく探し回れば、きっとそのうち何かの手がかりが得られるのは必要だ。しかし、あの通り隅々まで配布が回っているから、昼間で歩くのは危険だぞ。いや、国の父上や弟の心配を思えば、己一身の暗鬼のことなど考えてはおられる。わしはいかなる危険を犯しても盗賊どもを探し出し、御用金を奪い返す所存だ。うん、それほど固い決心なら、きっと奪い返せるに違いない。まあ、手出して探すがよい。成功を祈るよ。お言葉かたじけない。何分頼む。そりゃ、寝ようかな。わしは隣の部屋で寝るから、聞こう、ここで、この布団で寝ろ。じゃあ、おやすみ。念を押すが、貴公は何としても兵糧金を奪い返す決心か。不動意の命にかけても奪い返す、うん、よし。おい、起きろ。おい、起きろ。どうしたのだ、寝ないのか。怒るなよ。出し抜けに何を言い出すのだ。うん、まあ何でもいいから立腹せぬと約束しろ。わしが腹を立てるわけはないではないか。全体どうしようというのだ。まあとにかく決して怒らぬと約束しろ。よし、怒らない。うん、ではさあこれを持って奥に入ろう。怒るなよ。緊張だぞ。緊張。何が違うのか安心したがえ。怒らん。うん、じゃあここ掘るんだ。掘ってどうする。何でもいいから掘れ。実は白状するが、今日の兵糧金を奪ったのはこの俺だ。からかうな、おけ。いや、冗談ではない、本当だぞ。何、怒るの。緊張のはずだったぞ。うん、怒らぬと言ったら怒らぬ。しかし兵糧金はどうした、どこにある。まあ黙って掘れ。ここ掘れ、ワンワンだ。今に出るぞ。ほら、お邪魔した。花がよう聞くのはさすがだ。しかしもう俺に言っても仕方がないぞ。これは俺の金ではなくなったぞ。当たり前よ、俺は一度飲むんだ。いや、これは私の金だ。何だ貴様。おっ、さっきの若造だな。やい、貴様はどこの何やつだ。名乗れ。わしは伊豆の国時の左衛門の城の石道明太郎虎だ。え、太郎虎。
その金の欲しい奴らは支配してだ。来い。わしの城に来ないか。これでもわしは時へ帰れば一条の主だ。もう一人の面倒ぐらいは見ることができる。ありがとう。しかし、すまじき者は宮遣いというからな。諸女方々の合戦に挟む豪邸、大将組の一つや六つは打ち取ったこともある俺だ。宙取りをしたり、仕官をしようとのつもりがあれば、これまでとてその多さは山ほどあった。しかし、甲斐の六郎を治める器として、一国一城は小さすぎる。まず願い下げだ。みすみす、お主ほどの男はの。しかし、それはそうかもしれぬ。時の城は小さい城だ。わしだとてお主と同じように考えたことはこれまでに幾度もある。なあ六郎、ではせめて時の城まで一緒に来て好きな弟に会ってやってくれ。きっとみんな喜んで迎えてくれると思う。ではここで待っていてくれ。大事ないか。心配するな、大丈夫だ。事の次第を話せば上がることだ。しかしもともと貴公の金を貴公が自由にするのに、コラの支配所の奴らに話をする用はあるまい。それはそうだが、一応は事の司祭を話さなければならない。それにこの考察のこともある。すぐ出てくるからここにいてくれ。よし。まだに天下に大将たるの器だ。甲斐の六郎が太鼓判を押す。
くたぐるやつは前に出ろ。俺は叩きてやる。その太郎を虎尾が今縛り首にされようとしているのだ。彼が今無実の罪に問われて生命を絶たれんとしている様をわしは見るに忍び、太郎虎尾は先日このわしの目の前に堺の町の宮崎門戸の配下の奴らに捕らえられたのだ。小田原北条家へ送る兵糧金をその途中において横領して行方をくらましたという都内によってである。横領したのは誰だ、盗んだ奴は誰だ、そやつこそ鬼畜人に等しい奴だぞ。おいおい、それはお主ではない。太郎虎尾は決して兵糧金を横領して逃亡する男と卑劣感ではない。これは断じて無実の罪だ。そのことは世間の誰よりも我々一党が一番よく知っているはずだ。そうだよ、うん、どうだ、そうではないのか。そうだまさにそうだ。それで最初わしは彼の権威がすぐ晴れると思っていた。時の城にある彼の父や弟が必ずや彼の罪の無実であることを宮崎に向けて証拠立ててくれるであろうと思い込んでいた。一心一家の栄達のためには他を旧房と根拠の底に突き落としても何ら顧みるところなきは当代戦乱の世の城主土房の連れとは言いながら、他の時一家の者どもが現在子であり兄である太郎虎尾の奇襲を見て見ぬふりをするばかりか。しかもの小田原北条家へコミットするのはあまりといえばあまりの過ぎだ。この油と極まる時一家の者どもの観察の生贄になろうとしている太郎虎尾を見下ろしにしていいものか悪いものか。ご一同この身はどうだ。聞こう。感動の身の上、時家とは何の関係もございません。なるほど、さようか。そういうことなら早速明日にでも小田原へ送ることにいたすが。ああ、たとえ太郎殿が内首縛り首に相なりましょうとも時家にとりましてやむを得ざる次第、いささかも福はございません。何とぞご存分にご成敗くださいますように主人も申しております。よくぞ申された。それでこそ時家もいい安泰でござる。ご中将のほど察しいる。その辺のことは当方から北条家へしかるべく言上いたしておこう。何分吉田にお願い申す。うん、平然として犠牲にするあの隣人のところへ帰ろうというのか。いや、貴公はじめご一同の親切にはそれを言う。しかしわしにはどうしても父上や弟がそのような極悪人とは考えられぬ。ことはここまで来ているのにまだ諦めきれんとは。さあ見れんな。人のいいのをそこまで行くと愚かに等しいぞ。いや、何と言われてもわしは父上や弟を、そしてあの立ちにいる全ての人々を信じたいのだ。わしあたりでは必ず喜んで迎えてくれる。兵衛殿立ち返られました。何、兵衛が立ち返ったと。
どうだ。それは大変なことになりました。実は昨夜太郎虎男殿が牢を破って逃走いたされまして。何故が逃げたの。さよ。そうか。では今にもここへ帰ってくるかもしれぬ。今日へどうする。兄上が帰ってくれば一切が露見するではないか。どうすればよい。ご心配ご無用。大手の門を固く閉ざして一歩も城内へは入れぬ手配をいたしてござります。その上大手の堀端には堺の意地の宮崎殿の家人どもは結束して詰めかけております。万々手抜かりはござりません。門番開けろ。わしだ太郎虎男だ。太郎虎男が帰ってきたのだ。早く開けろ門番。開けろ。早くいたせ。誰もおらぬか。わしだ太郎虎男だと申すに。開けろ。誰もおらぬか。出会い出会い。門番門番。
今こそ目が覚めたぞ。肉親の絆を断とう。ふるさとを捨てよう。城であれ太刀であれ、およそありとあらゆる名門と栄達のあるところは人間の住むべきところでない苦労の住み方。よし、さらばこの俺を天城へなりと奈落へなりと連れて行け。よし、おいよし、それでこそ俺が見込んだ関東第一の若大将だ。時の太郎は今日ただいま死んだぞ。今日よりは天城山の虎ぞ。やーろ。ただ当てるだけでは一向面白くない。何か書けることにしよう。書ける？何を書く？どうだ、菅山村の庄屋を知ってるか？あの土蔵か。あの土蔵には金銀財宝がうなってるそうな。それにあの家には綺麗な娘がいるぞ。そうか。で、娘もプラと一緒に当てたものがこれを独り占めにする。どうだ。こいつは多いのか。本当だ。北の先へで。おい、クイベ、連れてきてくれ。おい、クイベ、
お主は我々仲間の誓いを忘れてはいまいと思うが、どういうことを大将に誓ったぞ。うん、言うてみろ。うん、言うてみろ。我々が時太郎虎を我らの大将にした、その時に一同が大将に誓ったことだ。言わぬか。一心一家の栄達を図るために、民百姓を苦しめる地頭土豪などを懲らしめること。うん、それから。領民女子供を苦しめることは一切ならぬ。うん、もしもこれを犯した者は頭が一刀のもとに切って捨てる。よくぞ覚えていた。その通りだ。おい、待て。貴様は不自由とは思わんか。何が。女子供を苦しめるなって坂頭立てに言うてるが。それが、そろそろ俺はこの元の水車小屋で素晴らしい娘を見つけたぞ。いい子だぞ。俺はその時によっぽど知ってらってやろうと思って。一方、そんなこと言って、こちらへ言ってみろ。こちらだ。皆様がおっしゃっても罪とがもない者を殺したり、人様のものをただ持ってくやつが何の偉いものか。泥棒はやっぱり泥棒じゃ。ち、困った小せがれでござりますわ。わしはちょっと仕事を片付けてまいりますから、お殿様どうぞごゆるりと。ありがとう。考えていられます。いや、何、別に。また小雪様のこと。お城のお姫様のことでございます。バカなことを。小雪姫、どれご覧なさいまし。やっぱりお姫様のことばっかり。
今朝は帰ろう。お殿様、お帰りなされたかな。え？おい。あれ？いねえぞ。誰だ？お前さんたちは一体何？しゃうな。わしはお前の虎だ。お前の虎？はい、立てず入れちゃねえぞ。お娘どこへ隠した？出て！いねえぞ、いねえぞ。何をなさるんですか？うるせえ。ええ、やめろ。駅来ては山へは帰れんの。ご苦労だが、また後戻りだ。ただいま。ただいま。帰ってきたな。なるほど、いけるね。なかなかいい子だ。たまに。この小僧。カモンから出てくる。何をするのだ。何でもいいから集めろ。よしや。ねえ大将、一人の子は少しかない。でねえと生き残った仲間は私を殺しに決めています。黙ったな。集まったぞ。そうか、一人足りないだろう。そんなはずはない。みんな集まった。ジブが欠けているはずだ。ジブが？ジブ、ジブはいないか。ジブ？なるほど、見えぬな。誰か知らんか。そういえば、キャッツ昨夜から見えんぞ。どこ行ったんだ。いなければよい。集まってもらったのは他でもない。わしはかつて貴様たちの前で民百姓や女子供を苦しめた者があれば、
そやつは一刀のもとに切って捨てると誓ったことがあるが、貴様たち覚えているか。年抜けにまた何だってそんなことを言い出したんだ。この中に百姓を苦しめる奴がいるとでいうのか。誰だそんな奴は。貴様の手を下ろすまでもない。俺は叩き切ってやる。いや、わしはただあの時のわしの言葉を覚えているかと聞いているの。どうだろう、九郎、貴様覚えているな。俺が忘れてたまるか。岩松、貴様どうだ。俺だって覚えてる。猿丸、覚えてるよ。クイベ、お前はどうだ。どうだ。いるにはいま。兵馬、おう。島蔵、おう。半兵衛、新太、うん。佐太郎、おう。五郎、覚えてる。大輔、おう。梵天、梵天。貴様覚えているか。覚えてたらどうだというのだ。まあ待て。なんだ、どうした。わしは泥棒だぞ。泥棒が女を刀にして何をおかしい、何を食らった。泥棒に千にも蜂の頭もあったたまるか。いくら偉そうなこと言ったところで、所詮泥棒は泥棒だぞ。わしは こんな窮屈な暮らしはこりごりだ。一人で勝手に自由に世の中を楽しむのだ。こんなところにいるくらいなら元の寺で木魚を叩いて凶門を唱えているわい。何をだ。待て。Thank you.
もうこれまでらしいな。無念だが覚悟しようか。万一運よく囲みを破って逃げたとして今日どうする。今から数えて一月の後に寝込し峠の頂上で待ち合わせことにしよう。一月のうち寝込し峠か。みんな来たら様、この脇差しにお見覚えがございましょう。太郎虎尾君が肌身離さずお持ちなされていたものでございます。太郎様のお身の上に何か不吉なことでも。姫様、太郎君は天城にて北条家の役人に追われご最後を遂げられました。この家はひとときも早く次郎君とのご婚儀お取り決めに相なるようご繁栄のためにも不肖山名家臣一同に打ち代わりましてお願い申し上げます。話したいことがあるからすまんが席を外してくれ。はい、はい、おー、昨夜はひどい目にあったよ。そうだってな、心配してたんだよ。俺は留守だったんで、寝しびれして。で、頭はどうした？うん？実は、その狩猟に頼まれて、わしは貴様を探し回っていたんだ。頭が俺に、何の用だ？うん？何、他でもないが、この鉄砲だ。鉄砲？どうするんだ。実は昨夜着の身着のままでこの鉄砲一丁持って逃げ出したわ。人ちゃ鉄砲の使い方知らんだろう。それに東田や猿丸のやつは役人の鉄砲に撃たれて死んでしまったしな。知ってるのは今のところ貴様一人だけだ。でぜひ
貴様に会って鉄砲の使い方を聞いてこいって言うんだ。そうか、そんなことか。どうだ、教えてくれるか。教えてやると思う。そうか。で、どうするんだ。まずそこのところに火をつけるんだ。うん、まずこのところへこう火をつけて、こうっと、それから、転落いたされまして、御行方知れずとのこと。何？死ぬよ。西島行った藤沢はいかがいたした。藤沢はどこだ。どこにいる。行き止まらない。面目次第もあります。え、なるほど。貴様のことを申しておりながら何てこと。それで貴様はよくおのむのむ立ち返ってまいったな。わしはこれよりすぐに参る。せめて同じからだと道を行きましょう。馬引け、馬引け。ご遺言のこともあり、また家臣どもの願いもござりますれば、小雪姫と結婚いたし、誓って。おじさま、小雪は太郎様の妻でございます。Thank you.
すまなかった、うん、みんな無事で何よりだな。聞こえず聞こえちゃ四五日前からこの小屋に隠れている。おお、猿丸か、どうした、立ち上がどうだ、食いねえか。いや、はい、いや、懐かしい。みんなでこれだけか、少なくなったな。しかしこれだけでも、まあ、よく落ち延びてこられたもんだとわしは思っている。誰かで寝ているのか。何、わしはこの小屋へ来る途中で崖から落ちて死にかかってる男を担ぎ込んだんだ。そうか、仲間のものではなかったのか。見ず知らずの男だが、もうひどい怪我をしていてとても助からないと思っているが、見殺しにするのもかわいそうだし、一応手当てをしてやっているのだ。どうか、どこかの金持ちの隠居らしい。まあ金銭でもいい、まあ、大将の無事があって一本傾ける。なんだ、酒があるのか。いや、片付けない。おい、あの男、もう長いことはないぞ。そうか、かわいそうにな。見ず知らずの男でも、さて死ぬとなるとあまり良い心持ちは専門じゃの。六郎、うん、わしは近頃梵天が死ぬる時に言った言葉が思い出されてならんのだ。梵天が死ぬ時何と言ったかな。所詮泥棒は泥棒だと言った。なんだくだな、あんな気違いの言うこと気にするやつがあるか。したが六郎、我々が今までやってきた行いは、これが本当に正義と呼ぶべきものだろうか。わしには分からなくなる。そんなくだらん理屈は考えるな。昔の天城の虎に帰れ、うん、我々の前で誓った言葉を忘れたのか。さあ元気を出すんだ、うん、飲め、うん、太郎、太郎、今誰か太郎と呼んだな。奥の病人だよ。あの隠居を時々上元を言うのだ。太郎とか次郎とか許してくれとかな。ああ、そういえば貴公の名前も太郎だったな。太郎、次郎許してくれ。死へ、死へ、お気を確かにお持ちくださいませ。死へ、太郎頼むにござりまする。死へ、死へ、太郎にござりまする。死へ、お気を確かに。そうか、貴公の父上とは夢にも思わなかった。したがどうして父上がこのようなお姿になられたのだ。いや、わしが助けた時に何でも家来に崖の上から突き落とされたとか言っていたようだ。家来に突き落とされた。姫を殺したようなものだ。殿、とまけたことを申すものではございません。戯れにもそのようなことは申してはなりませんぞ。
郎だ。山田。出て。山田。わしは太郎だ。え、うん。おのれ、手向かいだった。うわ。出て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 。おのれ、次郎だぜ。ストレッ広がれ広がれ太郎殿は北条家を立てる大隊に甘いの殿だ。ストレッ取ってここから見せない。ストレッ、ストレッ時山だ。次郎はどこだ。次郎はどこにいる。お、次郎のための戦いはもうやめだ。我らは天下百姓と共に正義と自由の天地を開こう。よし行こう。おいおいおい、今こそ大空を我らのために傾け。